まででございます。新約聖書、ヨハネの福音書3章22から終わりまででございます。では、御言葉をお読みいたします。一方、ヨハネも、ごめんなさい。その後、イエスは弟子たちとユダヤの地に行き、彼らと共にそこに滞在してバプテスマを授けておられた。一方、ヨハネもサリムに近いアイノンでバプテスマを授けていた。そこには水が多かったからである。人々は次々にやってきてバプテスマを受けていた。ヨハネはまだ投獄されていなかったからである。それでヨハネの弟子たちがあるユダヤ人を清めについて議論した。彼らはヨハネのところに来ていた。先生、見てください。ヨルダンの向こうを岸してあなたと一緒に行ってあなたが証言なさったあの方がバプテスマを授けておられます。そして皆あの方の方へ行きます。ヨハネは答えていった。人は天から与えられるものでなければ何も受けることはできません。あなた方がこそ私はキリストではなくその前に使わされたものであると私は言ったことの証人です。花婿を迎える者は花嫁を迎える者は花婿で婿です。そこに行って花婿の言葉に耳を傾けている友人は花婿の声を聞いて大いに喜びます。それで私はその喜びに満たされているのです。あの方は盛んになり、私は驚えなければなりません。上から来る方はすべてのものの上におられ、地から出るものは地に直し、地の言葉を話す。天から来る方はすべてのものの上におられる。この方は見たこと、まだ聞いたことを証しされるが、誰もその証しを受け入れない。その証しを受け入れた者は、神は真実であるということに確信の因を欲したのである。神がお力になった方は、神の言葉を語らされる。神が御霊を無限に与えられるからである。父は御子を愛しておられ、万物を御子の手にお渡しになった。御子を信じる者は永遠の命を持つが、御子に聞き従わない者は命を見ることがなく、神の怒りがその上にとどまる。今日はこのところから満ちたるもの喜びを妨げるもの、こういう題目で話をしたいと思います。この1週間、先ほど言ったようにアメリカでは新しくトランプさんが大統領に選ばれました。まだ韓国でも昨日は100万人ぐらいが集まり、政権がやめろというテーマで今韓国にも騒がれております。まだ日本でも TPP が国会を通過され、世界は今激しく動かされるこのただ中で、我々は相変わらずこのように信仰を持って神を礼拝することを本当に感謝せざるを得ないと思っております。今日の出来事は先ほど読んだ通りにイエス・キリストの
バプテスマを授けるところにヨハネの一方も同じところでバプテスマを授けるとき、弟子たちは、ヨハネの弟子たちは、このイエス・キリストがバプテスマを授けることに対して、良くないという印象を言っております。その出来事が今日の御言葉の内容であります。今日の出来事を私は見る前に、キリスト教の中において、罪というものを、これを文章化したもの、あるいは長年歴史の中で、罪というものに対して定められた5つの罪があります。これは、自分だけが罪を犯すことではなく、この罪によって隣人に対してもその罪を犯すやすい。だからキリスト教の中で本当に大切にする罪は何だろうかということをまとめたことであります。まずその罪は傲慢な罪を言っております。これは相手を見下げするもの、そのような心を思っている、その固くなる心、神に対する愛は従うより自分自身を優先する。傲慢というのは本当に聖書で言ってる一番悪い罪なんですね。本当に心は固くなりになって自分が一番だという、神より自分が先だという、そのような罪を傲慢な罪として我々は言っております。2番目には、これはケチという罪なんですね。これは財物、お金とかこのものにケチなことを聖書には罪と言っております。自分自身の欲に欲に欲を満たすために相手はどうでもいいということでしょうか。その財物をお金とかをかき集め、隣人の苦しみや隣人を痛みつけてこの金を追い求める、これは罪なんですね。社会にいますとさまざまなこの問題はやっぱり弱い者たちをいじめ彼らを労働力に使わし、自分だけが幸せになる、金持ちになれる、これを聖書では禁止をしております。まだケチというのは、自分には豊かな生活しながら本当に兄弟、家族、友人たちにはなかなか金使わない、そういうような罪を言っております。3つ目は、これは淫乱の罪なんですね。これは性的な罪を言っております。非正常的なこの乱れたこの罪を淫乱の罪としてキリスト教会においてはそれは大きな悪いことだと言っております。売春やあるいは結婚前でのまたみだらな性によって今さまざまな出来事があるわけですね。人格を持っている女性を道具のように男の楽しめる、そういうような価値を持って今世界にいろんなところで女性がこの性的なこの罪によって悲しんでいることも我々は
忘れてはなりません。まだ4つ目はこの憤ることなんですね。憤怒する。自分のプライバシーに傷つけられたときにそれを、コントロールできず人々を殺したり、最近よく聞かないという殺人ですが、大阪にも街歩いてた6歳の女の子が、40代の男に殴られ殺されたり、もう今日々毎日このニュースを私たちは聞いてるわけであります。この心からの何でしょうか、憤り、これはまあ いろいろあるんですけども、勝手なんですね。だからそれもやっぱり聖書には神においては大きな罪であると。5番目はこれは貪欲の罪でございます。これはこの食べ物とかに何でしょうか、それを集中して、食べ過ぎる、まだ、食べ物を捨てろうとも貪欲なんです。地球には今食べ物がなくて植えてる方がいっぱいいますけれども、我々周りにはもうとんでもない食べ物が捨てられる、その現実にも私たちはこの貪欲も罪であると考えなければなりません。誰でも飲みすぎる、食べすぎる、これを病気になるけれども、これも罪である。自分はたくさん食べれば食べれない方もいらっしゃるという、だから自分だけを考えることなんですね。6番目にはこの妬みという罪なんですね。妬みというのは本当に心に奥底にある深い罪なんですね。他人が良くなることは醜い。私より相手が幸せになるのは許せない。相手が私より褒められることも私を認めたくない。他人が私より美人だったり健康だっても心の中にはなんかイライラして許せない、そういうような罪を妬みという罪として、それによって我々はさまざまな罪を犯します。最後には怠けという罪をキリスト教の中には大きな罪として言っております。自分は何もせずに何かをいただこう、信仰生活においても信仰強くなりたいと言うけれども、教会の奉仕もまた聖書も、祈りもせずに本当に怠け的な生き方をすることも、これも神の前で大きな罪でございます。聖書にはやっぱしまくものによって身を刈り取れる。やっぱり自分がやったことによって我々は生きるべきなんですけれども、それもせずに怠けな生活をする。これもよく私たちが世にあるさまざまな実験、出来事の中でこの罪が見えるかもしれません。今日読んでたこの御言葉は、イエス・キリストがバプテスマを授けるときに、それを見たヨハネの弟子たちがこのように言っております。イエス様にたくさんの人々が今バプテスマを受ける言ってるんですよと。その心の奥底にはこの妬みがあったんですね。最初に
ヨハネがバプテスマを授けた時に、たくさんの方々がヨハネに来てバプテスマを受けたにもかかわらず、イエス様が前面に出た時に、ヨハネの弟子からもイエスの弟子にいた人もいるし、まだもっと多い人々がイエスの身元に行くことを見て、ヨハネの弟子たちが妬みの罪を持つわけでございます。でそこでヨハネはこのように御言葉に語られております。29節に終わりなんですけど、私もその喜びに満たされている。ヨハネはそういうような環境の中にあっても、ヨハネはその喜びに満たされている。しかし弟子たちは、ヨハネの弟子たちは喜びに満たされず、彼らは妬みによって心が満たされているということが今日の説教の中に見ることができます。同じように信仰生活を送っても、ある人は喜び満たされている。でもある人は満たされず、妬みに満たされている。我々もしばしばこのことがあるかもしれません。同じように神様を信じているにもかかわらず、ある人は妬みで顔にも喜びがない。ちょっとしたことで憤りを表したい。それ自分だけではなく、周りにいる人にも不愉快な気持ちを与える。その小さい妬みが放っておけば、これは大きな罪を生む。そういうことを私たちはしばしば人生の中で経験をします。なぜヨハネはそのことを聞かれても、分かりやすく言いますと、ヨハネにこの比較するわけなんです。イエスの方がもっと今人気があるんですよ。あなたはもう人気がだんだんなくなっちゃうんですよ。もしヨハネが妬みを持っておるならば、けしからんと思ったかもしれません。年もヨハネが上だし、知名度にもヨハネが上だったんですね。皆さんも生活の中でこのようなことを聞かれたら、皆さんも心が動揺するかもしれません。いやー、私より年も下なのに先輩を何だと思う。教会は私がもっと長く来てたのに、なぜあいつが神様に愛されてるんだろう。私本当に健康に気をつけたにも、私はちょっと健康良くないんだけど、なぜあいつは毎日酒飲んだり悪いことしてるのに健康であるかな。我々いろんな出来事の中で妬みを抱きやすい。多分ヨハネもそのように周りのからいろんなことを聞かれたときに、心はどうだったんでしょう。許せなかった。だから彼は夜眠れなかったとは聖書は書かられておりません。ヨハネはその世の中においても、私はその喜びに満ち足りる。なぜヨハネの弟子たちはその喜びに満ち足りなかったかと、それは聖書を見ますと、ヨハネはこのように語っております。27節にヨハネは答えて言った。人は天から与えられるものでなければ何も受けることができませんと語るわけなんです。
つまり与えられたすべてのものは神から与えられるんだということなんです。我々は妬む時に比較する。自分が小さい、相手を大きい、こういうようによって我々は妬みを抱くかもしれません。でも神様が、人は神様から与えられなければ何も受けることができない。そこには貧しさも含まれているかもしれません。健康もいろんな出来事の中にあって神様からいただいたものだからそれを受け入れようという。これによってヨハネは妬みを表す。それだけではなく28節にあなた方こそ私はキリストではなくその前に使わされたものである。つまりイエス・キリスト、自分がメシアでも私はその方の前にその方のために使わされるものであるというようなことが彼の信仰告白でもあります。私はそのことの証人である。イエス様は盛んになり自分は驚いなければならないという明確な自分の何でしょうかことを分かったからであります。他人はあるいは周り人からいろんな言葉でお前がそうじゃないの、なぜお前が先だったのにイエスはそんな人気があってあなたはもうだんだんダメなの、これは許せないじゃないの、いろんなことを言われたかもしれませんけれども、違う。自分がメシアでもなく自分がその方の前に使わされるものであり、自分が驚えるのも当たり前、当然なことであるとヨハネはそれを受け止めたわけでございます。その方こそ上から来たものであり、自分が地から下から来たものであると、このことを使徒ヨハネは、バプテスマヨハネは語るわけでございます。このことは大切なんです。私たちもしばしばこの妬みという罪に陥り、愛することも許すことも理解することもできなくなる。判断力がめちゃくちゃなり、殺したいという、傷つけたい、そういうようなことがだんだん成長し、結果的に悪いことに走ることがたくさんあるわけでございます。そこを取り除くためには、今日ヨハネの言葉は本当に大切なんです。自分はそこに使わされる、その方がまだ我々が今抱いているいろんな問題は天から与えられたものとしてそれを認めなければならない。我々も今日の出来事を通して皆さんももう一度何かを妬んでいるかもしれません。神を妬んでいるかもしれませんし、人を妬んでいるかもしれませんし、それは大きな罪であります。だから
皆さんも人々によるこのことに耳を傾けず、大きな神様のこの計画、働きの中で物事を判断し、それを信仰を持って受け止めるときに、聖書には永遠の命を得ると記されております。34節から読みますけども、神がお使わしになった方は神の言葉を語られる。神が聖霊を無限に与えるからである。父は御子を信じ愛しておられ、万物のを御子の手にお渡しになった。御子を信じる者は永遠の命を持つが、御子を聞き従わない者は命を見ることがなく、神の怒りがその上にとどまると。私たちは永遠に命を得るというのは、この妬みというこういう環境の中において、そこにとどまるならば、そこに神の怒りがそこにあると言っています。命も得ることがもしかしたらできなくなる。世の人々はよく我々をほったらかさないんですね。いろんな質問で、いろんな言葉で私たちを心を動揺させます。あなたはそんなイエス様がそんな死に行ったのになぜ病気にかかったの？あなたはそんなにイエス様が好きなのになぜそんなことできないんだろう。いろんなところから私たちはこの妬まれるわけなんです。そこを復讐しようと、そこに騙されたら平安とか命はとどまらない。神の怒りがそこにとどまると聖書はおっしゃっております。我々はどうすればいいでしょうか。そこに私たちは切らなければなりません。それを言われたらそうですね。でも心内には天から与えられないものは一つもない。すぐには理解できないかもしれません。すぐには相手が言ってることが正しいであるかもしれません。でも全てのものは神からです。あなたは褒められるべきであり、私はあなたに使わされるものであるから、そこに感謝を持つ。頭には理解できない。人は聞かれたらもう心の中に本当に腹立つ、イライラする、許せない。でも私たちはその喜びに満ち溢れているこのヨハネの信仰の姿を見て、救いというものが永遠に命得るというものがどういうことであるかを今日御言葉によって理解したことであるでしょう。今日の出来の中でヨハネがその痛みから勝利得たことを深く皆さんもこのところもう一度読み直し、そうだ、全てが神から与えられたものが悪いものでは一つもない。私はもしその方によって一回の道具として使わされるにも、それも感謝である。それを受け止め、皆様妬みの罪を犯さないものになっていただきたいと願っております。手をお祈りいたしましょう。天のお父様、感謝いたします。人間の心は本当に聞くことによって、見ることによって
みを抱きやすい弱い存在でございます。しかしそういうようなただ中にあっても、弱音は私はこの喜びに満ち足りる、この弱音のことを心に受け止め、生きている間さまざまなこのあり得るこの出来事の中で信仰者として勝利することができるように主導いてください。感謝してイエス様皆によってお祈りいたします。アーメン。